るよ。これ回るの楽しいね。回るの面白そう。ゴールしようぜ。第356話命がけバブルサッカー。僕たちが元気の勝利アイドルリアルリアルリアルピース。そしてどうもお古ですエネルギー横山まぐるですということでコラボイエーイ。始まりました。お願いします。スポッチャおよ、はい、この前もやったんだけど。そうだね。おもろかったね。あれおもろかったね。アイスと水でお腹タプタプですね。これみんな僕の作戦だって気づかなかったでしょ。ちょっと寄ってるんだね。普通に飲む。よし。課長強いんだけど。いらねえ。いらねえ。簡単だね。あ、次は誰だ。これがあったから。僕はお腹タプタプじゃないから。なんだって。マジか。そうだよ。みんなぶっ飛ばしてやるよ。急遽取るって決まったけど。30秒前に決まったんだけどな。そう、コペ言ってやれ。負けないもん。負けないもんだぞ、お前。もう負けそうなんだよ。バブルサッカーをやろうかなと。はいはいはい。思って。1対1。あ、1対1なんだ。1対1なの。そう。全員でやるとかじゃなくて、もう1対1でやる。はいはいはい。個人戦。で、1点入れたらもう勝ち。おー、いいね。っていう勝負。はいはいはい。勝負。いいね。勝ち？それとも負け？勝ち。おい、王者が決まるんだ。本当の王者を決める。王者を決める。勝ったら、もうトーナメント戦でどんどん上。はいはいはい。負けたら、もうビリ決定戦。なるほど。ビリ決定戦。ビリ決定戦あるよ、もちろん。いいじゃないの。はい。じゃあ早速、グーチョキパーでいきますか。いいよ。最初の戦う相手を決めます。いくよ。グーチョキパー。グーチョキパー。グーチョキパー。これ決まるか。おお。あ、決まらない。じゃあ次決まった人からね。いいよ。せーの。グーチョキパー。グチグチパグチグチパ。おお、うわ、お前よし、お前あいつ強いよ。違う違う違う、俺は分かってる。もうやっぱね、一回勝ちはあげたから次は勝ちは渡さない。いや、こんな軽いやつにね負けるわけないんだよ。だって吹き飛ぶで、お前パン。バブルサッカーはテクニックじゃねえ、パワーだよ。パワーグッドパグッドパパ。こっちは結構いける気がする。確かにいいよ。確かにいいよ。もう足でやられちゃう。いける気が。絶対いける。私は勝ちます。絶対勝ちます。いや、勝ちます。こっちも。じゃあ行きますか。はい。果たしてコペ対アマネちゃん、どっちが勝つのでしょうか。今自立中のビリ決定戦だね。自立中のビリ決定戦だね。そうだね。だって弱そうだもんね、ほら。こんな感じですね。はい。でもこれザコどっちから一人上がってくるんでしょ。そうそう。ずるいね。ずるいよ。どっちと戦いたいかだよ。そうだね。じゃあ、白い線から。そこですね。そうだよ。そうだよ。で、第1回戦目。あまねちゃん VS コペジロ。なんか名前変わった。それでは、いきたいと思います。よーい、スタート。いけー、いったれ、いったれー。おほほほほほ、いったれ、いったれー。おほほほほ、いったれ、いったれー。おほほほほ、自分で入ってった。あまりちゃん負けたね。追加戦あるの？はい。入ってない。ビリ決定戦あるから。いや、もうビリにはなんないから。そうだね。くそー、なんかもうなんか悲しいの。いや、近い近い近い。
近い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 月が見えたわどうしたのもう疲れが出てますはいはいはいじゃ次誰行くよあ、俺だよな、奥行ってるかおっしゃいいですアイボールアップでででんでんですごいですね、2人とも同じ陣地に行ってますねお前ら、おいおいお前ら仲良しか仲良しか、どっちかお前どっちかこっち行けよ戦ってよ、ね、だから、おおおおお前ら仲良しかっておいおいこっち見ろどっちか、だ、分かれろよ。準備はいいかい？よーい、スタート！おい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 同じこと考えてんじゃん。一緒だけどすごいねちっちゃかったよおいおいめっちゃ前どうじゃったよそうキューンすんお前やったな信じてこいよ俺もめっちゃ思ったぞ嘘だろ一緒にさ合わせたのそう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 合わせたのここで社長を倒したら、うん、ダークホースっていうそうだね確かに、まあ馬だからな。余分なものが強い。あ、かっこいいね。ダサいね。この重りを外す時が来たな。ちょっと初めてだ。ドン。来たな。これ今10キロあるか。あいつなんか、なんか宇宙飛行士。いいね、なんかピクミン、ピクミン。オリマ、オリマ。オリマみたい。なんか可愛いよ。色合いすごくいい。作戦がある、うん、課長は絶対に、うん、課長はパワーで来るから、うん、ガーって来るじゃん、うんうん、だからそれを一回飛び越えるから、うん、あの突進じゃなくて、うん、ちょっと飛ぶ飛び飛ったら飛ぶけどもあれ吹っ飛んでるよこれが作戦だダークホースになってやるぜそれではいきますよーいスタートおいこうだこうだこうだどうした何も作戦できてなかったよおいお前マジめっちゃ狂気勝ってた狂だったギリギリで課長の顔見たんだ動き止まったお前もう一発目の吹き飛ばしでゴール入りそうだねやばかったやばかったねやったおいグッドバーで分かりましょうよしよしここ戦えんだおいおいてめえを倒してやるからねてめえ宇宙まで飛ばしてやんよ私はロケットに乗っていくよどういうことだったぞお前宇宙行くやん旅行お前結局宇宙行くじゃんじゃあ俺とパパと課長ねせーのグッドバンおーい決勝だわ上で待ってるぜじゃあ最初ビル蹴ってる線からいきたいと思いますかかってこいよ
おもろいね、この戦いは。おもろいね。おい、さっき俺はよ、守りに入ったけどよ、てめえと戦ってきゃ、てめえに行くから。結構パワーがないから受けたいと思うんだけど、あっちがどうなってくるかちょっと分かんないね。臨機応変に対応したいと思う。臨機応変で結果臨機応変作戦じゃない、結果臨機応変じゃない。さっきは一発目でビビっちゃったから、ビビんないで攻めるからそこ見せる。分かった。いくぞ、よーい、スタート。ゴールに入りそうだった時にアマネちゃんの足がピューって出てる。やっぱ臨機応変対応してるから。しゃー！ユーリー、ユーリー、ユーリー。おいおい、どこまで飛ばしてくるって？じゃんけんで5位以下は確定したんですよ。そうよ。だからもう、こ、ナオがビリか、コータがビリか。お前もう疲れてるよ。マジそうだよ。あれだから、テストと一緒で、そのさ、30点以下は赤点ってね、うん、29点だろうが、0点だろうが、赤点は赤点なのよ。うん、だからビリになんなきゃ、それビリになんなきゃいいから、ここで勝てば俺はお前らの仲間入りできる。そんな感じですね。それでは、ビリ決定戦、よーい、スタート。ボール8入った？お、やばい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 。カメラ！カメラが！カメラ！カメラ！おい、カメラ！カメラ！カメラ！なあ、ガチャ持ってて！お、カメラ、ボールあるぞ。頑張れ、コーター、なお、ビリ決定戦。お前らボール、ボール、これはサッカーになるぞ。これはリアルなサッカーになった。ということで、なお、リアルピースバブルサッカー、ビリー。相手はコペダ、舐めてかかるぜ。
割れる臨機応変に行きたいと思います。臨機応変に行きたいと思います。それ作戦じゃないのよ。それではカズー対コペ、よーいスタート。え？ぶつかってもなければボールに触ってもないし。終わったんだけど。え？おい！弱すぎるだろ。ビリでしょ。おい、準決勝。ビリ決定戦の方が盛り上がってたぞ。逃げる作戦にしたんだけど、逃げてる間にもう入ってましたね。臨機応変通用せず。来ましたね、決勝戦が。これでもいけんだよ。お前顔面ギュリュリになってる。課長の顔がもうブラウンって。いけるよ課長。課長を倒す作戦があるんだ。おアルゴリズムだ。ちょっと考えて。ある一つの作戦がな。課長は？アルゴリズム、作戦、そんなものな、純粋なパワーの前では無力に等しいのよ。パワーと頭脳の戦いです。それではバブルサッカー決勝戦、よーいスタート。作戦があるんだよ。お助けて。はい、圧勝じゃん。課長さん、2点入りました。ゴールが2つ入りましたね。ゴールの方に。おい強すぎるだろ。作戦は分かったけど、うんち漏れそうだった。超えてきたよね。すげえ、パワーが強すぎる。フィジカル、フィジカルが強すぎる。下げよう、何しようか、飛ばしちゃえばいいのよ。もう飛ばす力が強すぎる。後半だってお前なんかさ、打ち上げられた魚みたいな。ずっと引きずられてたよね。左ちょっとずらしたらさ、ずれるかなと思ったけど、あ、はいはい、ずらしたところで無理なんだね。もうだからそのずれた方向に飛んでくだけだ。うん、ずれね、もうドン。すごいわ。僕からしたらみんな髪だったな。髪だったな。顔めっちゃ必死だったよね。最後消えてた。